やばいやばい、死ぬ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 。死にそう、死にかけてる。ミリだって。どうなってんだよ。ここで終わるところだったじゃないか。え、あそこにもなんかあるじゃん。不吉な予感、1時間39分23秒。なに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 、なんか呪われた。でもなんか、あっちはなんか、これはボスエリアっぽいし。あれは何？村に行くとやばいかも？これ村？嘘。どうしたらいいの？リトは。待って、リトはどうしたらいい？ごめんね、村人。なんか襲われてる。あれ、村だったんだ。なるほど。いっぱい行ったー。ごめん、村人。